勾玉と呼吸の形、生命律動。今、ゆっくり息を吸ってみてください。そして、静かに吐く。生きている限り、この往復は止まりません。呼吸は奪うものではなく、巡らせるもの。勾玉の曲線は、吸って、吐いて、また戻る形。一方向ではない、行って、帰る。受け取るだけでは苦しくなる。手放すだけでも空っぽになる。だから、吸うことと吐くこと。勾玉は、そのリズムをかたどる形。生命とは、止まらない律動。それが、呼吸の形、という真理なんです。